ちらカナダのディンプレックス社の、オプティミストという新商品になります。中に水を入れるタンクがありまして、こちらから水蒸気を出しております。そちらの水蒸気と電気でリアルな炎を演出しております。上から温風も出ますので、暖房器具としてもお使いいただくことができます。